ボンジョルノダラトスカーナ、フィレンツェ発現地ツアー、イージーフィレンツェのトモコです。今日はフィレンツェの歴史地区への陸の玄関口である鉄道の駅、サンタマリアノベーラ駅をご紹介します。駅の構内の様子と切符の買い方の説明に加えて、駅の歴史的価値と構内にある芸術作品についてもお話ししたいと思います。イニツィアーモ。フィレンツェのこの場所には19世紀から駅がありました。しかしまあ今見る姿は1930年代に改築されたんですね。で駅の正面にありますサンタマリアノベッラ教会から名前を取ってサンタマリアノベッラ駅と呼ばれています。でこの駅はですねフィレンツェで一番最初の近代建築なんです。1930年代の近代建築、モダニズム建築とは、まあ、合理主義建築なんですね。イタリア合理主義建築というのは古代ローマの建築家ウィト・ウィススの、建築は合理的に理解できる科学であるという、まあ、主張からですね、レ・コルビジエとかバウハウスの流れを組んで余分な装飾を削除してシンプルで機能的な美しさを最新の工業技術で作った建築というものになります。上空から駅を見るとご覧の通り直線で描いた箱のようにシンプルです。1932年に駅のデザインコンクールで優勝した作品です。1930年代っていうとファシズムの時代ですが、上空から見るとまるでファシスト党のシンボルファッションのようだとムッソリーニが気に入ったので、トントン拍子に話が進みました。当時の最新のコンセプトを取り入れていますが、伝統も守っています。外観に使用している素材が、駅前のサンタマリアノベッラ教会と同じ淡い褐色の砂岩で、教会は縦に伸びますが、駅は横に伸びていて調和を保っています。この駅はプレハブ作り、工場で部分ごとに作り、現場で組み立てました。ですから大きな駅にもかかわらず、たった2年で完成しています。じゃあ脆いんかっちゅうとね、そうではなくって、ファシスト時代はまあ強いイタリアをアピールしてましたからね、とっても良質の素材が使われていますんで、丈夫なんです。このガラスの部分、滝のような流れがあるので、ガラスの滝と呼ばれています。ガラスの流れを受け継いで、駅下の地下街には噴水が流れています。この時計はイタリアで初めてのデジタル時計です。駅のデザインをムッソリーニが気に入ったと聞くと苦々しいものを感じますけど、この駅はグルッポ・トスカーナという建築家ジョバンニ・ミケルッツィをはじめとする最高の建築家グループの設計ですから、イタリア合理主義建築を代表する歴史的価値ある建物です。それでは駅構内を見に行きましょう。私は今中央の出入り口にいます。フィレンツェの駅には3つの出入り口がありまして、まあ、この3つの出入り口、出入り口の機能としては同等の価値があるというね、合理主義建築のコンセプトにのっとって作られているのですが、今となってはですね、この中央の出口はタクシー乗り場、1つの出口が、トラムへの駅につながっておりまして、もう1つの出口が、まあ、バス乗り場につながっているというものになっています。では駅の中に入っていきましょう。中央出入り口から入っていきますと、左手に人のいる窓口があります。昔はここに長いこと並んでね、切符を買ったものですが、今は便利なことに自動販売機がたくさんあります。フィレンツェのこの駅は、国鉄のトレーニタリアと、私鉄のイタロが乗り入れてるんですけれども、チケットの切符の買い方を見ていきましょう。まずはこれイタロの販売機になります。画面を押しまして、そうするとね、英語
言語が選べます。そして、まあ、自分の乗るものがあるかどうかをチェックしまして、選びます。そうすると、何人ですか、60歳以上ですか、若いですか、犬も運べますよということで、選んだらコンティニューを選んでして、そしてこの時間とも値段をもう一度チェックして、エコノミー、これでこの条件で良いですかということで、名前とイメールアドレスを入れましたら、 GoTo ペイメントに行って支払うという仕組みになっています。そして次は国鉄トレーニーイタリアのチケットも買ってみましょう。でトレーニーイタリアのチケットの機械はこれなんですけど、2種類あるのでご注意ください。ここに支払い方法が書かれてるんですね。これは現金とカードが使えるマシン、カードだけしか使えないマシンっていうのもありますから、まあ、これまず見てから、買ってください。ではまず言語を選びます。英語に行きましょう。手すりに注意してくださいというアナウンスが流れます。チケット買います。でここにね、主要な駅の名前が出てきますけど、ここに入ってなければ、このボタンを押したら自分でマニュアルで、駅を入れる、駅名を入れることができます。で、まあ、ローマテルミにしましょう。片道か往復か、まあ、片道で、ここで日時を選びます。もうちょっと先にね行きましょう。8月の24日を選びまして、まあ6時16時以降というのを選びましょう。で OK です。でここで人数がね選べるんです。まあ大人1人を選びます。ちなみにね、車両によっては犬や自転車もね運べれるんですよね。で、この手にで、まあ、時間が出てきまして、お値段も出てきます。まあ、これで OK だなということになると、豚ちゃんのマークを押します。そしたら、エンター、情報を、ね、入れていかなければなりません。ちゃんとこれ入れてくださいね。私は今、簡単に入れてしまいますけれどもね。コンファームして、何もね情報はいりませんということで、でも E メールアドレスだけはちゃんと入れてください。ここにチケットが届きますの でここも私これも適当に入れます。はい、コンファームをまた押して、ここに自分の入れた E メールアドレスが出てきますからチェックをしてください。 OK ですということでしたらコンファームをして、条件 OK ですか、これでいいですかみたいなことを再び確認してもらいまして、で、シーツとの値段といろんな情報があって OK ですよということでしたら、またこれフォワードを押して、パーチェス、購入に進んでいきます。で購入に進むと、で、また条件 OK ですかみたいな、で現金なのかカードなのかということで、キャッシュ例えば選びますと、ここにね、こことこれがコイン、ここがお札ですということで、まあ、お金を入れていく、またはクレジットカードだったらここに、カードを入れまして、暗証番号を押してOK の緑を押すんですよね。でこれね、やっぱりちょっと隠しながらねやっていただきたいと思います。でこれでチケットが購入できます。ここから、まあ、出てきますね。チケットが手に入ったら、今度は自分の電車の出発時間を見ます。こちらに電光掲示板があります。デパーチャーと、まあ、到着アライバルがありますけれども、デパーチャーの方、まず一つ目にイタロなのかトレーニーイタリアなのか、そして電車の番号ですね。で行き先と出発時間で、どこに泊まるのか、電車が到着しましたらプラットフォームの番号が出てきます。ホーム番号が分かりましたらホームの方へ入っていくんですけれども、こちら側です。
で、ここはですね、まあ、ガラスの改札もどきというものが出ましたから、一応チケットを見せて中に入っていくというシステムになりました。ですからね、まあ、一応基本的には不要な人たちは入っていけないということで、だいぶ、ね、安全性が高まったとは思います。と言うても駅はやっぱり不すりが多いので、どうぞお気をつけください。たまにね、切符買いたいねんけど小銭ないから貸してとか言うてくる人おるんですけれども、まあこんな嘘ですから、まあ、不要に話しかけてくる人は危ないですから、絶対無視してください。サンタマリアノベッラ駅には19本のプラットフォームがありまして、イタリアで7番目に大きな駅なんです。そして終着駅型の駅になります。私の後ろにあります絵はジャンパオロ・タラーニによる出発と名付けられた絵になります。2006年に完成しました。これはなんとですね、フレスコ画で描かれているんですけれども、今の現在の技術のですね、乾いた壁に描くフレスコ画ではなくって、昔ながらの用法である、漆喰が乾ききる前に描くボーンフレスコという画法で描かれた絵になります。出発という駅にふさわしいタイトルがついているフレスコ画ですが、出発するのは肉体とともに魂、思想も旅に出るのです。フレスコ画の中の19人の旅人たちがそれぞれに持つ赤いカバン、その中には希望や開墾、思い出という人々の思いが詰まっています。各人の思いを乗せてフレスコ画の旅人たちのように、今日もフィレンツェの駅に人々が行き交っています。で、こちらからの出口から出ますとトラムの駅があります。あとね、この左側には国鉄のラウンジと私鉄の人のいる窓口とラウンジがあります。こちら側の出入り口は階段がありまして、正面にトラムの駅が見えています。ここは構内にある本屋なんですが、この中にオットーネ・ロザイによる作品が、2枚ありますので見に行きましょう。バールもあるのでくつろげます。バールを利用した人のみトイレが使用できます。こちらが20世紀のフィレンツェの画家オットーネ・ロザイの2枚の作品です。糸すきとオリーブが並ぶトスカーナの丘陵地ののどかさが伝わってきます。全体的に茶色いのは多くのルネッサンスの画家が学んだブランカッチ礼拝堂のフレスコ画を真似ているからです。え、ブランカッチってこんなんやったっけ。いや、実はこんなんやったんですよ。ブランカッチ礼拝堂のあるカルミネ教会は1771年に火事が起きました。くしくもブランカッチ礼拝堂は燃えませんでしたが、すすけてしまったんです。それを修復したのが1940年でした。この絵が描かれたのは駅が竣工した1935年、ですからブランカッチ礼拝堂へのオマージュですが、修復前のなんですね。で、ここがもう一つの出口になります。バス停がある方で、あと、まあ、フィレンツェの中央市場なんかの方面に行くにはね、こちらからの方が便利です。で、イージーフィレンツェのツアーでフィレンツェ駅発というのも可能なんですけれども、待ち合わせ場所というのによくこの、薬局前というのを使うことがあります。この薬局の開店時間は基本的には9時から20時ということですが、それ以外の時間帯も空いてる日もありますし、英語も通じますので、まあ、必要な時は便利だと思います。ここにある機械なんですけど、これがバスとトラムのチケットを買える券売機になっています。これがね、刻印機なんです。特急券などの座席指定のチケットは不要なんですけれども、ローカル線の時はチケットは必要です。まあ、ローカル線もオンラインで買った場合は、時刻指定ですから、その時間から4時間有効ということになりますが、
この現場で買ったチケットは紙のものになりますので刻印が必要です。この中に差し込んで、まあ、大きなチケットだったらそのまま差し込むだけでガチャッと言いますけど、時々このちっちゃい時もあるんですよね。その場合は奥に入れてずらせばガシャッと刻印してくれます。ここからね、地下街に行くことができるんです。そしてこの地下通路を通って、街に出るというんでしょうかね、こともできます。の駅というのは駅の中に足を一歩踏み入れた時から、まあ、歴史と芸術に触れることができる、もうさすがフィレンツェだなという駅になっております。今日も最後までご覧いただきましてありがとうございました。よろしければいいねチャンネル登録お願いします。それではまたフィレンツェでお会いしましょう。アラプロッシマ、チャオチャオ。